はい、どうも皆さん、こんにちは。こんばんは。出雲でございます。それでは今回もこちら、ゴーストワイヤー東京です、ね、やっていくんですが、今ね、撮影始めようと思って、なんとなくぼーっと月が綺麗だなって見てたら、なんかトロフィー獲得しちゃいました。予想外すぎん？あの建物の前、やたら結晶が多いな。はい、ということで、なんか、これサブストーリーかな？これサブストーリーかな？なんかそろそろ撮影始めようと思ってぼーっと見てたらね、ここ来ちゃったんですけど、今回はちょっとメインミッションに行こうかなと思ってるんで、ちょっとね、なんか月が綺麗だから立ち止まってしまったんですけど、とりあえずね、今回はメインストーリーの部分をやろうと思ってるので、そこまでカットしていきます。まれびとの気配がするな。予定と違うじゃないか。霊視して神社の様子を伺え。敵の居場所や霧の発生源も特定できるはずだ。うん、ということでね、なんか現場に近づいてったらなんか喋り始めたので、ここから始めていきましょうか。いいですね、お祭りなんてしばらく行けてないですよ。お祭り行きたい。これコンビニの袋ゲチュー。ウーマチップスだって。なんだウーマチップスって。なんか喜んでしまったけど、これここから入るの邪道かな。なんかさ、そう、まれびとね、ようやく覚えましたよ。私もまれびとの気配がするっていうことなので向かうんですが、これ絶対正規ルートじゃないよね。何、どこどこどこ。ああ、なるほど、確かに。戦っていきましょうか。 OKOKOK、 やっていこう。よいしょよいしょよし。あ、いっぱいいるわ。あ、これやべえわ。奇跡的に避けれてるわ。とりあえず正面まで行きましょうか。ここから入るべきだったんですね。よいしょよいしょよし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 よいしょ。こいつをまずやりたいところだが、よいしょよいしょ。コア引っこ抜きますよ。これちなみにコアを引っこ抜いてる最中に攻撃されると、コアの引っこ抜きキャンセルされるので、意外とね、集団戦やってる時はね、コア引っこ抜きよりもコアが出てからそこ攻撃しちゃった方がいいかもしれないです。でもあのコア引っこ抜くあのモーションが私はかっこよくて好きなので、多分何度も失敗するでしょう。よいしょ。なんか今投げてきたね、怖っ。うん、いい感じ。 OK、 だいぶ弾を使っちゃったので回収したいんだが、近くに回収できるあの結晶体はないですね。うん、そうですね。じゃあこれさ、まずはさ、できんのかな浄化って。まずは浄化しちゃっていいのかな。 OK、 あ、鳥に色が戻る感じ、いいね。これできたってことかな、ちゃんと。あ、いいじゃないですか、雰囲気マウンテンで。コンビニの袋も回収しながら奥に奥へと行きましょうと。あ、いいねいいね、これこれこれ、エーテル結晶体ね。弾をしっかり回収していきましょう。あ、いいですね、こういう参拝の心得とかちゃんと細かいところが表現されてていいですね。で、なんかいろんなところから声がするかな。一応ステルスってみる。ステルスってみるって初めて使った単語だな。なんかいるね、右側の方にいたね。あら、なんかぼーっと歩いてる OL みたいなのがいるけど、あの OL 以外いないかな。 OL 以外いなさそうなら、あ、奥に OL いるけど、とりあえずこの OL だけだね。こいつはガーっていっちゃいましょうか。即上 OL の即上。あそこの二人はなんだろうね、なんかあれかな、お守りでも買っていこうとしてるのかな。仲睦まじい、仲睦まじいというかね、なんかあのスーツ姿と OL 姿だと、なんか仕事帰りにさ、なんか子供の分のみたいなさ、いや、よくわかんないよちょっと俺の妄想。即上やっていきましょう。続けてお父さんのところに行きたいね。お父さん、お父さん、はい、気にしてごめんみたいなもんですよね。あー、そこにいたのお父さん。よいしょ、 OK、 立ちくらみしてる間にもう一気、よいしょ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 。痛えな痛えな、危ねえ危ねえ。なんかね、やっぱね、避けるという選択肢を取りたくなっちゃうんですよね。コア引き抜いていきましょう。
はいしょ、はい、いただきました。三角長押しで食料ですね、回復しつつ上限値をアップしていくと便利な機能ですよね。では、長押し、どっちからでもいいかな。大きな神社なんで、なんかいくつかいくつか鳥居があるっていう感じですかね。ああいいですね。あ、すっごい、あんなビルの上でさ浮いてるのある、カラスうるせえな、すげえカラス集まってんじゃん。あ、え、なんかここもまがまがしい感じしない？これポターンってなんかなんの？ならないのかな？うん、ならなさそうだね。これはまた別問題みたいですね。では、メインとなるところですね。あれ？どこのやつに見られてた？今。あ、これさ、これやるとさ、あ、なるほどね。結構な範囲で見れるんだ、これが。めちゃくちゃ便利じゃん。あいつと、あの2体だけっぽいよね。なので、まずはこいつに近づいていこうか。こいつをやっちゃいたい。こいつをやっちゃいたいよ。振り向かないでね。よし。ゴチになります。で、またポチョトンして、ポチョトンするけど、そんなにいなさそう。これドッグフードじゃない？ドッグフード。よしよしよし。で、コンビニのこれも回収して、とりあえずここ浄化しちゃおうか。またしゃがんでるわ。ここをそそそいと浄化してしまいましょう、まずは。ん？これ最後じゃないよね、多分。あの、マップ、え、嘘？これでいいの？終わっちゃった。ああ、いいわ、この切り貼れるような表現。ね、今も好きな人多いと思うけど、あの、狼とかのね、雰囲気に少し似たような感じがあっていいですね。ファストトラベル。ああ、なるほどね。ちょっとこういう大きなところはファストトラベルができるようになるんだ。確かにファストトラベルねえなと思ってたわ。オッケーでーす。強い力を感じる。ここに何かあるな。で、ここの。神社をくまなく調べろ。はいはい。取り残された霊の居場所もわかるはずだ。はいはいはい。なるほどね。ちょっとこういう回収できるものは全て片代に回収しちゃいましょう。あれ、もしかして神社浄化しちゃえばさ、消えるのかな？え、なになにこれ？あ、なるほど。あっちの世界の食べ物ってやつですね。スイカちゃんゲットしました。ててて。ちょっと、もしかしたら、アイテム収集するかもしれないので、一旦カットしまーす。あ、なんだ？ほほう。ちょっと唐突に出てきたんですけど、おみくじというものがあるのみたいで、おみくじの効果、神社でおみくじを引ける。おみくじで良い結果を得られれば、様々なご利益を、得られる。悪い結果を得た場合には良くないことが起きる。おみくじの効果は一定時間続く。お守りによって、一度に得られる効果を増やすことはできない。大吉は一定時間、まれびとを倒した時の取得益3倍、かつ敵からのダメージを無効化。えぐくない？吉は丸人からのダメージを半減。中吉は一定時間瀕死状態より HP が減らない。小吉だと一定時間エーテル結晶体から得られる名価が2倍と。末吉はどこかで東京温度が流れる。まあそれはちょっとまた何か意味があるでしょう。で、強だと周囲に丸人が出現して、大強だと即時自分の打力が1になる。えぐくない？いや、実況的にはここで一発目で大凶引きたいんだけど、さすがにそういう試合にはなってないでしょう。これマジでランダムかな？なんか自分で選ぶ要素とかない？なるほど。何番でしたか？あ、末吉。東京音楽が流れる。一番よく、まあ。あ、流れてる。で？これ流れてる間に何かがあるとかそういうわけじゃないのかな？左側に末吉のあれですね、効果時間が出てますけど、え、何これは？ちょっと嬉しいだけ？これ流れてる間嬉しいだけ？ちょっとマップ見てみようか。マップね。でもほら、あ、違う、サイドミッションがポコポコ出てきちゃった。そうだね。なんかこれ例えばほら、こういう時にさ、何かが何なんていうの、分かるようになるとかさ。あ、なんかあった今。いや違うな。なんか特にやっぱ何もなさそうだよね。あ、え、屋台。
あ、屋台、え、屋台さっきあったけど、確かに。え、関係ないよね、この東京温度とはね。まあいいや、とりあえず先に進みましょうか。うんうん、まあいいでしょう。よいしょ、走って、なんかお祈りって書いてあったね。あ、これもさっきあれか、なんかマーカー出てたけどね、説明がなくて。お賽銭として備えたメーカーの量に応じて様々なご利益がある。投入するメーカーの額を決めたら願い事を念じながら投げ入れてみよう。なるほど、いいでしょう。500ですね。もうこういうのは大いに越したこと。なるほど、なるほど、なるほど。お地蔵さんの位置知りたいにしとく。いや、神社的には2杯、2礼2拍手とかじゃないのかな。話のわかる神様。あ、これもしかして出ました、もしかして。え、で、ん、お地蔵さんの位置、ん、お地蔵さんの位置、お地蔵さんの位置、ん、まあきっとどこかに増えたんでしょうね。あー、これとかかな。なんかこんなところだって通ってない気がするから、もしかしたらそうかもしれないですね。 OK、 じゃあとりあえずちょっと物語進めます。ちょっとメインのものを取る前に周り失礼しますね。神社への依頼状、先日お願いした片白10枚ですが、さらに5枚追加お願いいたします。急ですいません、追加料金をお支払いいたします。エド・ウォーレン、あ、エドさんね。エドさんが、先にね、事前にちょっと何かこう依頼をしていたみたいですね。これを取ると、なんだこれ、まがまがしい。なんか炎の力とかな、かな、属性とかあったよね。うんうん、おお、火の印。火属性のエーテルショット。火属性のエーテルショットは威力が高い炎の槍、射程が長い。チャージショットは爆発する火の玉に変化し、複数の丸人を巻き込める。へえ、属性の切り替え R1、 へえ、 R1 長押しで、 R1 とあれか、タッチパッドのスライドですぐ切り替えて、 R1 の長押しで攻撃選択メニューの表示。エーテルショットの属性や弓や護符、お札か、お札などの攻撃方法を切り替えることができると。ほう、あ、ほんとだ、すごい。え、なるほどなるほど。はあ、はあはあ、風は31、爆発型の火は5。これ全部段数があるんだね。寄り道した甲斐はあったな。次は情報を集める。うんうん、渋谷を見渡せる場所はないか。陰りへの展望台とかは悪くない。なるほど、次の目標が更新されましたね。そっちの方に向かいましょうか。なんか結構多くのサイドミッションがたくさん出てますが、まずは今回はね、もう一個ぐらいメインミッションを進めていきたいかなと思うんですが、メインミッション、ここ?あ、メインミッション行くために、なんか多分これ霧が覆われてるところはね、ダメージ受けちゃうから、なんかこの辺を浄化して近づいていかなきゃいけないのかな。これ何これ?この M ってやつ。工芸品を好む猫又。へえ。ちょっとこれ行ってみたいな。なんか気になるな。こっち向きだね。タヌキ。何か言ってる？うん。そのちょっとサイドミッションは。うん。サイドミッションはちょっと。物のありか以外にも動物の意思もわかるんだ。うん。オッケー。欲しいものがあるんだよ。探してきてくれない？可愛いな。猫又可愛いな。猫可愛いよな。これスキップでいいのかな。おいおい、あ、違う違う違う、罰で進むのか。うん、猫に報酬ねだるの。報酬ねだりますよ、俺はするよ。じゃあ本題に入るか。話の分かる猫じゃないか。はいはいはい、本題に入ろう。うーん、なるほど。収集品を探して欲しが探して欲しがって、ああはいはい、その顔実は仕事したいんだろう。分かるよ、それいいんだいいんだよ。渡すと俺をもらえる。ふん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 、なるほど。あ、これ、お礼で結構な金額がもらえるんだ。なるほどね。確かにね、ダルバはね、集めましたよ、今日。あ、completed。2800もらえると。OK ですね。じゃ、とりあえずこれでいいかな。うん、うん、うん。では。え、違う違う違う。あ、なるほど。データベースにアクセスするみたいなあれをおっしゃったのか。まずはここを目指して、そうだね、メインミッションの方に進むために行くんですが、その前にスキルポイント溜まったね。ちょっとスキルポイント見ましょうか。なんかいろんなものが解放されてますね。グライドの時間が延長する。うんうんうん。霊視の範囲が拡大する。コア引き抜きで体力が回復する。コアが出てる時間が伸びる。
速さが上がる。近接、近接で効果が引き抜ける。ダウン攻撃、ダウンしてる間に敵を与えるダメージが 1.5 倍。なんかいろいろあるけど、ジャストガードで得てる、打撃で得てる、しゃがみ移動、あ、しゃがみ移動の速度上昇いいじゃん。これ欲しいね。回収しましょう。で、この辺の、なんか名前が独特だよね。シュナトベ1。風属性エーテルショットの速度が上昇する。発射数が3発になる。あ、チャージショットの3発になる。めちゃくちゃ良くない？でもこれはチャージショットの先が出てるよ。ため時間短縮。悩ましいね。15ポイント使うんだ。こっちは、あ、こっちも15ポイント使うんだ。で、これ火は？火も範囲が拡大と、なるほどなるほど。そういう感じね。そういうことであれば、ちょっとこれから発射数3発にしようかな。オッケー、ちょっとこれで強くなりましたね。あ、かっこいいかっこいい。わい、わい。強くなれた。オッケーオッケー。風属性強なったでって、犬の声がする。犬の声がするけど、今はちょっと時間がないから申し訳ないけど、メインストーリーのために神社に探してもらうよ。よいしょよいしょ。バサバサと聞こえると天狗が、え、なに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 ？え、なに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 ？オッケーオッケー。ちょうど試したかったんだこの3発をな。お、強いじゃない。ちょっと待って、強い、強いってか多い。オッケー。なんかさ、あれだね、女子高生型のこのまれびとにもなんか種類があるんだね。この黒いやつとさ、黒くないやつ、黒くないやつと黒いやつっていう表現合ってる。なんか全然、よいしょ、あー、よいしょ。 OKOK。 今みたいにね、そう、先にね、コアを引き抜く前にね、そのままね、瞬時にね、浴びせちゃっても敵を倒すことはできるんですよ。なのでそれでね、倒しちゃってもいいのかなと思う。痛くね？何それ、その技初めて食らったよ。あー、びっくりした、びっくりした。 OK、 引き抜いていきましょう。 OK ですね。急だからびっくりしちゃいました。なんか楽しそうにしてたもんね、ここの陰でね。あいつらにも何か娯楽を楽しむという概念があるんだろうか。ファンファンファンと事故した時になるやつですね。これ、ここ目的地なわけじゃないよね。え、なんかここやった方がいい？とりあえずやっとく？じゃあ、はい、これでしょ。工事現場か、うん、何か感じる。調べるぞ。え、これって神社の兼ね合いですか？これ神社の兼ね合いじゃないよね。え、ちょっと待って、マップ見るわ。え、でもなんかこの下に神社があるわ。ちょっと神社の方先に行っていい？ちょっと神社をね、なんとかしたいんですよ。神社をなんとかした、え、嘘でしょ、下にあるんだ、マジか。じゃあとりあえずここ解放しようか。そんなことある？特殊すぎない？構造というか場所、神社の場所、何、古代の神社を掘り当てたみたいな、そういう感じ。ニュアンス的にはどうなんでしょう、わかりませんが。あ、これはなんかあれかな。あ、やっぱり炎のエーテル結晶体なんだ。赤いエーテル結晶体、破壊した時に爆発する。この爆発に丸人を巻き込むとダメージを与えられると。で、これを破壊するとエーテル赤が出現する。これを取得すると火属性のエーテルの霊力が回復する。じゃあ逆にこれじゃないと回復しないの？結構結構じゃない？そんなに見なかったよ、だってそんなに見なかったけど。浄化する。うん。あ、なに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 、なんでこいつ、なになになに、え、ボス戦これ、ボス戦。これさ、オッケー、こういうことだよね。よいしょ。ちょっと待って、これ、こっちに、あ、痛い。なんかね、ちょっと待って、まず飯行こう。ちょ
ジャストカード。ああ、ジャストカードの説明、今来るの？攻撃を受ける瞬間にカードすると、ジャストカードで跳ね返してダメージをなくすことができる。なるほど。筋がいいぞ。オッケー。よいしょ。よいしょ。風でいいです、風で。よいしょ。3発。うわ。ジャストカードはやっぱり難しいですね、タイミングが。よいしょ、おにぎり食べよと。いや難しいな、ジャストカードセラードしたいけど、狙いすぎてダメージ食らうなら無難に早めにガードしといた方がいいのかな。やっぱそうだよね、普通に考えたらね。あぶねあぶね。え、結構強いね、君強いね。おいしょ、よいしょ。いやマジか。てかさっきの当たってたの？あ、やばい。あ、死んだ？もしかして。むずくねー。いきなりあのボスむずくねー。これはいいんか。え、えぐいね。結構えぐいわ。オッケーです。はい、なるほど。ちょっともう一回リベンジしましょう。次こそ負けませんよ。あー、また出るの？よし、口酒女かこいつね。まあそのあれでなんとなく分かってたけど、あのマスクをつけてる風貌といい、なんとなく分かってはいたけど。なるほど。やっぱりさ、避けるコマンドがないとさ、なかなか厳しいねこのゲームね。ガードでも結構食らうよねこれ。よいしょ。あ、まあでもまあ多少マシだね、確かに。でもきっちりガードしてこう。はい。まあでも直前で横に避ければ今避けれたか。あ、これホーミングしないんだ。 OK、 今のがジャストガードかな。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。なかなか難しいね。 OK、 ジャストカードが少し板についてきたかな。よいしょ、よいしょ。 OK、 いいですね。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。あー、オッケー、ギリギリ。ジャストカードがギリギリ間に合ったね。いいぞ。オッケー。エーテルが足りないぞ。エーテル結晶体で補給するんだ。本当にそれ、エーテル結晶体どこ？オッケー、オッケー、とりあえず。オッケー、来た。お前のコアいただくぜ。よし、さすがに冷や汗が出たよ。こちらの話だよ、こちらの話だよって。なんだ、あ、これジャストガードの精度向上って、これなんかおにぎりかなんかでさ得た力だったのかな。だからジャストガード出やすかったの。ではここを浄化していきましょう。 OK。 おお、すげえ、強い力を感じる。へえ、これもう水の力とか手に入るってこと？これえ、そうじゃない？これ水ってなってるもん。え、そんな続けざまに新しい能力もらっちゃっていいんですか？うわ、かっけえ。水属性、範囲が広い、水の刃、至近距離で命中させると威力が高い。ふんふん。チャージショットはバレビデを貫通しながら進むウェーブを発射すると。かっこいい。僕らの霧も晴れたはずだ。カゲリエに向かうぞ。
なるほどね。よいしょでここの従業員の愚痴がさ、なんか現実味があって嫌なのよ。手に負えない数だな。全くだよ。他にはいないかな。あれだけかな。ちょっとね、さすがにお残しはかわいそうなのでしっかり見ていきたいんですが、ぐるっと一周回って特になさそうだから、これだけかな。これだけ回収しようかな。団子食いたくなってきた。今日昼に団子食おう。よし、ではこれで、え、これ乗ってからかな。こうか、こうか。こういう機械的要素もあるんですね。よいしょ。え、なになになに、こっち見ないで。いやよ、え、どこから見てたん。え、どこから見てたん。まあええけど。で、あいつを倒してたら結構なお時間になってしまったので、マップ開いてみるね。で、カッパ、ああ、なるほど。霧が晴れるとその範囲の、あれか、サブストーリー、サブミッションが出てくるのかな。ああ、なるほど、なるほど。もうメインミッションまではいけそう、ギリギリいけそうなんですが、ちょっとね、時間がいいところになってきたので、今回はここまでにしておこうと思います。なんかあそこも楽しそうにしてますね。あ、始まっちゃったけど、ここまでにします。皆さんご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。